大相撲令和7年朝乃山は初場所左膝の前十字靭帯断裂の大怪我が治らず全休した。春場所3段目21枚目まで番付を落としたが7戦全勝優勝を果たすと、夏場所幕下14枚目で6勝1敗の好成績、名古屋場所幕下筆頭で5勝を挙げ関取復帰を果たした。秋場所西十両13枚目で12勝3敗、続く九州場所も西十両4枚目で12勝3敗と2場所連続好成績で令和8年初場所での再入幕をほぼ確実とした。朝乃山は来年どこまで通用するかわからないけど目標は高く持ちたい、また三役に戻りたいと語った。幕内の土俵でも活躍を期待したい。頑張れ朝乃山。